ゼナック、スナイプ S86XX について説明させていただきます。この竿はですね、アコ、キジハタを取るために設計された竿で、今まではですね、スピニングタックルでは78XX が、一番パワーがあって最長、一番長いタイプだったんですが、それがそれよりもまだ長く、でパワーもワンランク上、一応ルアーウェイトはですね 40g ぐらいまでを設定してます。で、P ラインは2号ぐらいマックスですね。で、アコ、あとオーモンハタ、アカハタですね、だいたい50センチぐらいをランカーと呼ぶ根魚、ハタ、グルーパー系ですねを狙うための竿と設定して設計してます。で、特徴はですね、ランカーを取るって言いながらも柔らかい、柔らかさも持つ、10と5が両立した竿ですね。で、10の部分、柔らかい部分はティップ部分ですね。ティップはスイミングリグをちょっとの使用を前提としてるんで、スイミング泳がせてる時に魚が食ってくる、それを時に硬い竿だとティップまで張りのある竿だと弾いてしまうので、それを弾かない、そのままグッと乗せるための柔らかいティップを採用します。でもやはり根魚はトルクのある竿、魚なので、しっかりとその強烈な突っ込みですねをこのバットパワーでしっかり受け止める、そのため の10と5の部分をうまい具合に両立させたのがこの 86XX です。で、あとは86という長さゆえに遠投ロングキャストですね、できますので広く探ることが可能で、スピニングタックルであるがゆえに強風か向かい風追い風関係なくフルキャストできる、常にいかなる状況でもフルキャストできる、ベイトタックルだとなかなかそれはできないんで、広く探るっていう意味ではスピニングの方がベストだと考えています。なぜ86かについて説明させていただくとですね、これまでですね、根魚用のロッドっていうのがベイトタックルが主体だったんですね。で、スピニングももちろんあったんですが、そのベイトタックルで釣れない魚をフォローするためのスピニングタックルっていう位置づけのものが多くて、俗に言うライトタックルが主体だったんですよね。で、僕の場合はベイトタックルではなく、スピニングタックルでベイトタックルと同等かそれ以上のパワーを欲しい、パワーが欲しいと、そういう要望がありまして、 でも他のメーカーさん、どこのメーカーさん探してもですね、今は少しずつ増えつつあるんですが、このゼナック 86XX ですね、スナイプ 86XX を開発に着手した時点では皆無に等しかったので、とにかくロングキャストできるっていうのと、そのベイトに負けないパワーを有したスピニングを求めた結果がこの86です。で、構想の段階ではですね、9フィートとか10フィートっていう、かなり長めなレングスというのも視野に出てたんですが、スイミングメソッドっていうのがですね、ただ竿を固定した状態で巻くではなく、ロッドを多少動かしながらアクションさせながらリーディングしていくっていう釣りで、それをですね1日やってるとですね、8フィートならなんとかなるんですが、9フィート10フィートになるともう途中で休憩を入れないともうすごく辛くなるのでですね、かといって短くしすぎるとそのせっかくのロングキャスト性能が落ちちゃうんで、その ロングキャスト性能を維持しつつ軽快に操れる絶妙な長さというのが86だったということですね。ターゲットはですね、アコ、キジハタのランカークラスです。ですがアコを釣ってると分かるんですが、アベレージサイズっていうのがやっぱりどの釣りにもありまして、自分たちがやってる3エリアでは30センチぐらいが基本的なサイズなんです。このサイズが圧倒的に釣れます。で、その中に時折ランカークラスが混じるという釣りなので、
ランカー50オーバーとかですね、まあ、45オーバーを一応ランカーと自分では仮定してるんですが、そのランカーにだけに、竿をですね特化させてくると、まあ、俗に言うガチガチな竿になってしまうと。それはそれでもちろんありなんですが、その普段釣れる魚がですね正直まあ面白くない、かかってもゴリ巻きできて何の趣もなく釣れてしまうと、それは面白くないなと逆にですね。なので、まあ、ソフトティップでバットを強くするっていうことによって、30センチクラスでも気持ちよく曲がります竿は。でもその50クラスランカークラスがヒットしても、この強靭なバットがですねその曲がった状態からさらにリフトアップする能力を持ってますので、中小型サイズからランカークラスまでこの1本で楽しめる竿です。でも真剣勝負をするときはもうフルに曲がった状態からさらにリフトアップできますので、そういう遊びと、まあ、本気の両立も兼ねてますので、この S86WX はですねぜひ使ってみてください。